まあじっくり見ていただこう。パープルがフランベビルドのイムに、ブルーは一切バフがない場合の武器ダメージで、そうしてレッドが中武器4つのバフなしダメージ。まあつまり、フランベビルドのイムギって、中武器4つを上回る火力だったんだね。知らなかったよ。オーロボッツ&オータイタンズ、フランベチャンネルへようこそ。いやーね、今回初めてシミュレートやってわかったが、かなりのダメージ出せてたんだね。さらには、ガチビルドでのイムには、マカイラベロスでこの夏は乗り切れそうだし、でマカイラ4つ、バフなしと比較して全く遜色なしで、しかも3秒で45万オーバーだ。でもって、スペシャリゼーションはカウントされてないから、リアルではあと 10% のバフがかかっている。で、その火力はもちろんモニークの 15% も効いちゃいるが、ドローンのモデレーターでのステルスバフ、これも効いている。で、さらに最近、おやーこれっていい感じじゃなーいって思えたビルド、軽武器にルーメン L。そう、マカイラ打ち切り後の後もう少し、ここがかなり残念なところなんで、ここんとこを補うってとこと火力のマイナス、このトレードオフを検証してみます。なるほどね、軽武器ってとこだろうか。あまりベロスとの火力差は生まれてないね。むしろリロードタイムの間でこれだけ火力稼げてりゃ、これはもうダメージロスを防ぐって意味じゃ完璧じゃないだろうか。それじゃ新型ではなく ARM でも同じ効果出るのかしらって考え、これもシミュレートしてみると、まあそういうことか。つまり連続ファイアリングで8秒、これを継続できなきゃ一緒だよね。そこだね。差を埋めるってことは、ここでちょっとだけどうでもいい確認ね。いやこれ作ってたら、これプロに作ってもらうといくらくらいお金かかんのかしらって思いまして、クオリティは抜きとして作業量的には結構な金額になるね。まあそういうことをってことで本題に戻り、いよいよ来週からは新型データパッドもディスカウント始まるだろうし、手に入れやすくなるバルカンだが、ルーメンとマカイラベロス、このダメージ比較でまずは、どんな結果となるのか。敵の設定は左にある通りで、バルカンにはドローン装備せず、パイロットのイネスを搭載です。そうそう。今回はイージスシールド20万を設定しての確認ね。まあ当然だが、マカイラベロスの瞬間的な火力で、イージスシールドを早々に破壊し、ボットへのダメージもルーメンよりも優勢となるが、7秒後でリロードタイムを上回ってルーメンが逆転。しかし再びのファイアリングで一気に敵対窮地をマカイラベロスは削り、キルとなる。まあゼロスタートだとこうなるが、ステージのタイムラグでもあるし、どうにもこの7秒以降の差を埋めたいってことで、さっきのイムギのビルドを参考に、軽武器のみ、ルーメンに変えてみるとどうなるのか、だね。その前に、防御ポイントを50まで上げた敵だとどう変わるか確認すると、まあ結構7秒からのダメージ差はなくなるね。防御ポイント高い敵だとマカイラベロスで十分なのかもしれないね。とはいえ、改めて軽武器2つルーメンに変更してみると、それでも7秒まではほぼ変わらずのダメージを叩き出し、ついには8秒以降じゃ、ルーメンの継続火力がじわりと上回ってる。結果、キルタイムも優位になるってことね。それじゃ、ガチリアルでカッチカチな敵だとどうだろう。マカイラベロスフル装備と軽武器ルーメン装備だけでの比較では。まずはイージスシールドをいかに早く削ぎ落とすか。ここだね。さすがマカイラ。で、ボットにダメージ入り始めてもほぼ、違いは見られないよね。むしろ、リロードタイムにそれなりのダメージ与えられるってとこでは、これリアルバトルじゃ絶対有利だろうね。これがリロードタイム以前のダメージが明らかに低ければビルド変更する意味ないだろうがね。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回お会いできること楽しみにしております。ごきげんよう。